はい、お疲れ様です。今日もね、白ドラやっていきたいと思うんですけど、ご覧の通りピクシードラゴンが、完全体、究極体になりましたので、こいつをリーダーにしてやっていきたいと思います。はい、最初はキラービーですね。あ、ベビー引けた、いいですかね。はい、行きましょう。裏はフォアガにしてます。なんでかっていうと、ゴレガがまあなんか下方されたっていうんで、まあちょっとフォアガにしてみようかなっていう、まああんまり理由ないんですけど、それでやってみたいと思います。さあ、さあ、こっからどうしようか。蜂をとりあえず置いて、窓バイク蜂とどうしようか。いやー、これきついな。この位置の窓ほんときついっすね。あー、全部割れてはいると。窓弱いな、なんか。はいはいはい、やれないか。いや、これ攻めらんないですね。コング、キラー B、 窓八、全部迎撃。いや、この場合はもうちょっとね、あんま攻めない方がいいですよね。どうなんだ、このベビーで行っちゃうか。もう行こう、攻めよう。ベビー使っちゃったな。それがまあ問題だった。さあ、あとバイクが残ってるよね、相手。まあ蜂はいいとして、もう前に行くしかないな。さあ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 、フォア側に頑張ってもらって、ナイス。いやー、届かないですね、これは。ワンパンも入らないでしょ、これは。届かない。さあ、ブルドラガールズ、ブルガーで何しきゃいいんだろう。いやー、いいか。足キャラばっかだけど、かなり強いですね。迎撃はいないんですけど、バイク、これはもう撃ってこないでしょ、絶対。まあ、大砲一発撃てば、砦は取れる。3発撃ってこなければ、まあ、これは取れるでしょ、普通ね。さあ、こっからだね。どうしようか。ディケイド行っちゃおうか、もう。もう剣士流れてきたら、マミーにとってはかなり有利っすね。あの、N が増えちゃうんで、こうやって。フレフラーコング。フレフラーコング8。うわ、迎撃ばっかだ。フレフラ、あ、入っちゃうね、なんか。フレフラーコング8、まあまあ。いや、強えぞ、なんか。いいね。フレフラーコング8、まあまあ。オーケー。ここも嫌だな。行っちゃおう。そこも垂れる。フレフラコン、これは取れるでしょ。取れないんだ。これ攻めていい気がするな。相手もう迎撃ばっかり、攻め手がないと思う、これ。ああ、そうね。まあ、引いてもいいな、これ。引いてもいいぐらいだな。あ、でもやれそうだね。ブルガのこれだけやってもらって、
まあこいつをどうやるかですけどね。ウサギの重ねでいかないか。いったね。でこの辺はもう下げてもらって、相手かわいそうですね、迎撃ばっかだったからそりゃ勝てないわっていう。パックンされたけど吐き出したぞ、吐き出したと。いやいやいや、これはどうだ、行くか、頑張れ。いやこれは完全に札が、相手がかわいそうでしたね。もう迎撃ばっかりしたから。はい、さあチビドラリーダーですね。チビドラは結構リーダーだと強いから、もうねビートル引きたいんですけど、あとベビーね、ビートルかベビー。あーいいねいいね、虹が引いてくれと言っている。さあただどうする、と言っても足もいないし、タートルキャノンっていうのもね、チビドラ見えててちょっと微妙じゃないですか。さあ上は取らせてくれる、ああ取らせてくれたね、これはラッキーだぞ。こっからチビグリって、あーいいとこに来るね。いいところに来るよ、チビ、ああチビドラとあれね、チビドラナメコ。いやこいつも、あーミスっていく、チビドラナメコ。いけ、チビドラナメコね、ポックル。あーこれもこうだな、いや頑張れ頑張れ頑張れ、オッケー。これは危なかったな、相手のリリスが育ってなかった気もするけど、タートルキャノンも全然使ってない。いけ、いやほんとね、ピクドラはもうこのスキルがこのナメコ無視っすね、ナメコ無視で一人でを取ってくれ、ナイス。あとはつけ流して、おっと大丈夫かこれ、ダメか、大丈夫だよね、はい、危ねえ。さあサタンガールですね、サタンガールはあんまり強くないなと思うんですけどね、どうですかね。さあ足はいなそうですかね、取りたい。この剣士ずれてるね、そういうこと。いやーやだな、バルキリー、ここレードラとチビグリとレードラでもういっちゃいましょう。これやれねえか、あでもいいか、チビグリでバルキリー1体やってほしいね。ナイスナイス、オッケーオッケー。これはあー取られるのは聞いてない。まあでも結構削ったから来てもらって、こうだな、さあ流行りのクイーンビーが来た。さあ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 、ナイス、黒いよ結構。であのサッキーがいる、これ見てなかった、いやーそれは聞いてない、厳しい、あーくそ、
めちゃくちゃ下手だな。はい、今日はですね、底フルになったピクシードラゴン使ってきましたけど、ちょっと相方の大型が決めあぐねていて、あんまりフォア型とは相性良くない気がしていますね。はい、まあ、次回もいろんな大型の固定でやっていきたいと思いますので、ぜひご視聴の方よろしくお願いいたします。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。